よいしょ。はい。ということで、こちら、焚き火に必要な道具を買ってまいりました。ヒマラヤで買ってきたんですね。ヒマラヤといえばね、高崎市民御用達の、スポーツショップのことですね。わかんない。全く。どうすんのこれ。よいしょ。うん。できた。完成。いいね、いいね。めちゃめちゃ簡単でしたよ。たださ、なんか、一本一本意外とでかいですね。おお。こんなもんですって。すごいですね。お、あ、でもこれついた感じありますよ。うんうんうん。もうメリメリ言ってますよね。どうだ？ついたついた。この辺ついてますね、ここ。すげえ。どうだ？これもう